スノボを満喫したいというラルクアンシエルハイド様、そのリクエストに加えハイド様が大好きなあれもご用意しました。お腹が空いたハイド様、立ち寄ったこのラーメン屋であるおもてなしをいたしました。思い出したいらっしゃいませ。そろそろ店閉めたいんですけど。いや、もうちょっと。お姉ちゃん、早く食べよう。すみません、もう店閉めますんで。子供がまだ食べてる途中でしょうが。じゃあ、ゆっくり食え。さらに移動中。あれ、ハイドさん、右側、はい、あれ、何ですかね。右側、あ、ちょっと止まってみませんか。悔しいな、また笑っちゃった。お父さん、私お嫁に行きます。あ、そうかい。でも辛くなったらすぐフラノ帰ってくんだぞ。父さん寝ちゃダメだよ。だったらもんか。兄ちゃんバイバイ。困りまくってその場を後にするハイド様でした。